はい、グリッドをつけました。それではスタートいたします。シグナルに注意してください。さあ、8台が一斉にスタートしていきました。さあ、全車ワンラップしたところ、オープニングラップは1コース小島選手、そして2番手2コース山田選手、3番手に4コースの木下選手、4番手5コース樋口選手といったオーダー。さあ、トップ小島選手、2番手山田選手、3番手に木下選手。さあ、トップは今放送席前、白いボディ、そして赤いゼッケンのついたマシン。さあ、今ちょうどコース中央ちょっと転倒しましたが、さあ2番手がその後ろ迫ってきている。はい、 JCC クラス B メインの選手の方お集まりください。さあ、現在レースリーダーは2コースの山田選手、そして1コース小島選手がそれを追う展開、約1秒差。さあ、トップが2コースの山田選手、2番手1コース小島選手。さあ、ともに白いボディですかね。さあ、今バックストレートに入った2台の白いボディ、こちら現在トップ争い。さあ、ここで順位が入れ替わるか。さあ、トップ小島選手に代わって2番手山田選手、その差コンマ3秒差。さあ、トップは今コース中央白いマシン。さあ、レースタイム残り50秒、残り50秒です。さあ、トップは2コースの山田選手。さあ、今コース中央。さあ、その後ろ1番が迫ってきているか。その差約コンマ3秒差。さあ、トップ争い。さあ、ちょうどコース中央のストレート。さあ、バックストレートに入った2台、トップ争いの2台。おっと、さあ、トップはここで変わったか。さあ、ファイナルラップに入った2台。さあ、時間の方は4分経過。4コース、3コース、6コースゴール、7コース、1コース、2コースゴール。さあ、全車ゴールです、全車ゴールです。はい、このヒートを制しましたのは1コース小島選手。はい、おめでとうございます。さあ、この後の決勝 A メインですね、
勝ち上がりとなります。さあ、全車車検です。車検コーナーに車をお持ちください。